こんにちは。今日はですね、MP5、電動ガンですね、電動エアガンの、改造していきたいと思いますね。で、MP5 っていうと、あれなんですね、小さい銃で有名です、短機関銃で有名なんですが、バッテリーがいろいろ改造してね、バイポッドをつけたり、ライトをつけたりとか、ね、スルーライトとかつけてみると、だんだん場所がなくなってくるんですね。で、そのバッテリーを別の場所に移せないかということで、バッテリーを搭載、外部バッテリーを搭載できるものを買ってみました。こんなやつですね。ね、これほら。で、値段が1000円ぐらいです。はい。ね、で、これは 20mL がつけられるんですね。はい、裏側、これ正面。ね、まあ、大きさがよくわかんないですね。ちょっとね、通信販売なんで。でね、ネットを見るとね、結構つけてて、みんなつけててかっこいいんですね。はい。じゃあね、荷物がね、来てるんでね、これですね、来てますね。荷物が来てるんで、これです、開けてみたいですね。で、銃はね、こういうふうになってるんですよ。で、場合によっては、このライトでね、下の位置か、こちらの位置にずらして、ここにね、つけたらいいかなと思って考えてます。はい。じゃあね、実際にじゃあ開封して、つけてみますね。段ボールを開けてみました。で、こんな感じ。あ、こんな風な、意外、何気にちっちゃいな、これ。入んないかな？入んないな、これ。ね、で、いろんなかっこいいこじゃれたシールが入ってますね。こじゃれたシールが入っている。まあ、MP5 なんでね、ドイツ軍のね、正規銃なんで、まあ、英語だと困っちゃうんだな。ドイツ語じゃないとね。でもまあ、なかなかね、これだったら、こっちにつけてもいいかな。いや、ちょっと当たるな。ちょっとね、いろいろ場所を考えてみますね。まあ、こんな、こんなやつですね。で、シールはね、こんな風になってます。わかりました。ここにつけました。で、ここにあった、スルーナイトですね。これはここに移動してます。はい、こんな感じですね。正面から見るとね。眺められるようにね、こうね、脚立を、三脚をこうつけてます。ね、こんな感じですね。で、バッテリーは、これは何も入ってません。電池入んなかった。サイズ的にね。で、いろんなシールを貼って、まあ、なんかデンジャーとかね、ちょっとかっこいいように、こう下にもシールね、なんか QR コードみたいなのがあるんですけど、貼ってみました。じゃあ実際にね、銃を持ってみましょうかね。銃を持ってみると、これでストックを伸ばしますね。片手ですね。で、基本的に 元々僕左利きなんだけど、右利きに直してます。で、バイポッドをこう持って打ちます。で、ライトをつけたり切ったり、ね、つけたり切ったりしてます。ね、で、スコープ、このちょうど楽な姿勢で見えます。それから、ホロスコープ、それからノーマルスコープ、ね、で、バイポッドを、寝かしてみると、まあ、普通の操作方法ですね。この状態にします。これでもすごいかっこいいですよね。どうですかね、こんなんでもね。これでもいいですよね。これでもすごくかっこいい。どうですか？はい、戻しますよ。戻すんで。で、眺められるようにこのね、三脚を用意してるんですけど。で、こんな感じですね。どうですか？かっこよくなったかな。これで大体どこから見てもね、自慢できる形になったんじゃないかなと思いますよ。どうですか、これ。ちょっと後ろがね、ゴミ箱で申し訳ないんですけどね、こんな感じです。ね、暗いところでも。ね。
ホロスコープ。ホロスコープでね、近距離も戦えるし、バイポッドで安定してスコープも打てるし、ね。で、ストックを短くすれば、ね、至近距離でも打ち合える。ね、ホロスコープ見ながら打てる。ね、正面から見ると。で、こっち側はちょっとね、殺風景なんですけど、これも、こっち側もちょっとね、今後ね、変えていきたいなと思ってます。はい。だいたい完成度がね、できたんじゃないかな、これでね。はい。今日はね、このダミー、これダミーですよ。何も入ってない。あ、なんかね、そうだ、整備用道具なんか入れちゃおうかな、これね。そういうのも入れられ、ね、ちょっと小物入れという形で使っていこうかなと思います。まあ、格好だけですけどね。そこそこ、これがあればね、結構、ね、他とちょっと違うような感じになります。まあ、ちょっと値段が1000円もしちゃうんですけどね。格好だけですけど、結構、出来上がった感じがしますね。はい、今日はね、このね、電気ケースの報告でした。以上です。